はい、おはようございます。メタボンです。今ね、テネでガソリン臭いねって話になって確かにね、漏れてたガソリンがね、今落ちたもんね、ポタッて。いやね、アフリカからなんか臭かったんだよ。くせえな、くせえなと思ったんだけど、まあ燃料の何、ホース、燃料ホース、あれがね、あの暗く入ってこう漏れてるのかなと思ったんだけど、まあ、間違いなく漏れてる。でさっきポタはガソリンの、ガソリン、あれはガソリンです。あれは 100% ガソリンポタが見えちゃったから。そう、俺も見た、俺も見た。今エンジン止めてるから垂れてはないけど、かけると出てくる、圧かかってまた修理しないと。また修理。お金のかかる、お金かかるね。じゃあ今日はね、ちょっとツーリング行ってきます。はい、じゃあね。で、温まったおかげで圧がかかって多少のこのドームの劣化部分から漏れてっていう可能性は多分あるだろうから。ああ、その漏れの原因ってやっぱり劣化だよね、そこの。それしかないよね。どこかが緩んでってことは多分ないね。ホース、そのパンとエンジンさん、そのホースのどこか、ジョイントの部分だとか、やっぱり硬くなって、やっぱ振動でこう、なんかね、俺の GoPro ね、 SD カードエラーで止まっちゃうんだよね。そうそうそう、動いてなかった。いい喋りしてんの止まってんだよな、昨日から。はい、今日はね、竹谷と一緒にね、秩父方面に行きます。で、道中ね、なんだっけな、まあ、川越の時の鐘、あそこを通過して、その後はね、黒山さん、越生のね、黒山さん滝っていうのかな、ちょっと正確な名前わかんないんだけど、そこを立ち寄って、まあ、竹谷好きそうな場所だなと思ってね、そこを寄ることにしました。で、その後は、足学坊の道の駅っていうのかな、あそこでそば食ってね、多分 U ターンして戻ってくる感じかな。で、帰りは青梅の方に、なんか竹谷通ったことない道があるっていうからね、竹谷のツーリングマップすごいね。もうすごい古いもんなんだけど、書籍時代がね。で、彼通ってきた道を全部書いてあるの、こうやって、で、今回もそこのね、通ったことない道をね、選びながら行こうということでルート選びしました。なんで行きはね、俺の知ってる道を行ってもらって、帰りは竹谷の走りたい道を行くという感じかな。このコースね、意外とおすすめなんでね、これをブログの方でね、残しておきます。なんで、ブログも見てね。はい、では後ほど。昨日はね、竹谷と会ってね、近くの居酒屋行きました。そこでね、いろんな話をしたんでね、ちょっとね、その模様ね、見てください。はい、はい、お疲れ様です。お久しぶりです。1年ぶりアフリカのどこだ、ポートエリザベスイル。そうだよね。あいつって10センチぐらいしかないですからね、最低身長で。お前それでパミール超えるのかって、まあついてきましたけど、結局フレームオールだ、フレームオール。そう、こんな感じのね、時間過ごせてね、これはまた別動画でね、あのアップするんで、そっちもね、ぜひ見てやってください。なんかね、いろいろね、裏話聞けて面白いですよ。いつもさ、あの看板見るとね、なんか昭和を感じるんだよね。結構あれインスタとかで曲がってるよね。危険です、スリルとスピード、ルール無視みたいなね。いやー、すっくりした。漏れてる。いや、止まってますね。まあ、やっぱ劣化なのかな。寒いとやっぱゴムが縮んで隙間が空いて出てくる。ああ、なるほどね。もあるのかもしれないですね。まあでも原因が分かったんだったら、まあそれで安心した。なんかどっかからこう漏れ、他のなんか亀裂かなんかが漏れてたら嫌だよね。樹脂だからその可能性もあるってことか。あ、そうか、樹脂だもんね。そうだね、樹脂の部分が割れててポタポタっていう可能性もあるよ。まあ、そういう場合は何、ガソリン全部出してなんかこう補修パテかな、内側から多分塗らなきゃダメですよ、外側からじゃ。内側、ああ、なるほどね。外側からパテで
内側だってこれどっから切り刻んでもう一回縫うのかって確かに無理だな、ね、やっぱ外側かそうだよね。まあ いや、まあしゃあない、これはもう YSP にまたお願いするしかない。あのポタポタ垂れてる状態で見せれればいいんだけど。そうだね、お金が垂れてる、垂れてる、見て見てっていうこういう時に限って垂れてるから全然場所がわからない。で行こうか。あ、そうなの。これでフル満タンで何キロ行くの？何キロ走れるの？何キロ走れるの？フル満タンで300、あ、500。おお。あ、すごいね。なるね、いいね、ほんとだ。5センチくらい変わる、これ。もう買って何年だっけ、これ買って何年、買って何年、買って10年くらい経ったんだ。あー、10年か。10年同じバイク乗るっていうのはやっぱ愛着あるんだよな。俺のね、もう一台ね、あるあのヤマハのバイクがあるんだけど、そっちもね、2008年に買ったからね、12年持ってるね。あんまり出番ないんだけどね、まあ大切なバイクですよ、うん、ちょっとね、革ジャン着て、カッコつけて乗る時のバイクって感じかな、うん、今ね、任意保険入ってないからね、それ乗ってないね。まあ近所のメンテナンス程度にね、車検は取ってあるんでね、あの自賠責入ってるんで、近所をうろうろして、またね、お家に戻すみたいな、そんなことしてます。いや今日はね、なんか今年一番の冷え込みってなんかニュースでやってたね。まあ確かに朝ねちょっと寒かったよね。まあでも今日こんだけ晴れたんでね、あのバイク乗りも結構ね、でわらわら出てきてるんじゃないかななんて思ってね、います。まあどうして今来た時もね、うん、バイク反対側いっぱいいたんだよね、うん、秩父方面で299、特にあそこら辺またいっぱいいんじゃねえの。いやこの前さ、秩父行こうと思って、あれいつだったんだろう、あそう、なんか連休の中日くらいだったかな、うん、晴れて行った時があって、通常2時間半くらいでは梨ヶ窪を、あ、まあ、秩父駅の方まで行けるんだけど、なんかね、何時間かかったの、4時間半とか5時間とかかかったね。まるまる倍だったよね。いや、竹谷とまたこうやって走れると嬉しいもんだよね。また来た時にこう連絡くれるっていうのは嬉しいじゃない。朝はね、あの俺が作ったパンとなんか卵焼きを食べてもらったかな。なんかね、俺のバイクガソリンが漏れててね、超臭いの、うん、まあ、さっきもね、ボート話してると思うんだけど、まあ、アフリカにいる時からずっと臭くて、まあね、爆発しなきゃいいかなくらいにしか思ってなかったからね、全然手打ってなかった、まあ、だから、エンジンとキャブにこう燃料を送るそのパイプか、ゴム製のパーツがあるんだけど、それがね多分劣化して亀裂入ってんじゃないかなっていうね、うん、ことでした。まあ俺もそうだろうなと思ってるんだけどさ、でも最悪そのアフリカでのあのダートとかね、厳しい環境でこう、このタンクがさ、こう鉄じゃないんだよ、だから樹脂製でこうこの形ギリギリまでさガソリンが入るようになってるから、その樹脂が割れてたら嫌だなっていうところ、うん、まあ補修はできると思うんだけどね、外側からこうピュピュピュっと、まもなくね川越に到着です。いややっぱね、この通りね、なんか254のサブ254みたいなね、前こう有料道路だったんだけど、今ね無料で通れるからね、うん、あの増えてきたね、増えたね人がね。前ねここ無料化された時ね、あんまりね人使ってなかったから超快適だったんだよね。まあ確かに、ね、はるかに254行くよりかはね、こっちの方がね、早いよね、向こうは超混んでるし。
い、川越ね、到着しました。いやーな、乾物屋、うわ、すごいいい匂いだね、これ。でうちの近所ね、巣鴨なんだけど、巣鴨にこういうお店あるね。乾物の匂いだ。いやー、晴れて気持ちいいわ。あのね、風冷たいんだけど、あの日差しがあるからとってもね、気持ちいいです。うん、心地いい。で、こっからね、ちょっと竹屋にね、駄菓子屋横丁連れて行こうかなと思うんでね、いつものバイク止めるところに、止めさせてもらってね、トイレ寄って行こうかな。いや、一時期ね、コロナの時ここ通ったんだけど、全然人いなくてね、やっぱもう人出が出てきたね、人出が増えたね、随分と。前来たね、コロナ真っただ中の時はね、全然人いなかったんだけど、増えたね。超増えた。はい、メタボンです。今ね、ちょっと竹やんは、あ、いたいたいた、竹やん、ちょっと写真撮ってるんでね、俺はね、ちょっとトイレ行って戻ってきました。で、これからね、駄菓子屋横丁だっけ、寄っていこうかなと思います。時計台みたいなのってあります？時計台ね、帰り寄ろうか。こう行って、駄菓子屋横丁行って、向こうに時の鐘がある。ああ、時の鐘、この道沿いですか？あ、そうそうそう。うん、何が？この道沿い、この道沿い、右側、ちょっと右側に入ったところ、1本、2本、3本ぐらい、ちょうどこう行って、駄菓子屋行って戻ってくるとき前通るから。ここね、超でかい麩菓子なんだ、これ、これぶっただけで、すごくて、まあまあ、でもこれだけのデカさなら、そうそうそう、それ美味しいですよね。え、前買った、前買ったよ、ここで、イタリアの、あれどこですか、イタリアのベネツィア、あ、そうそう、俺も行った行った、水が、水面が上がっちゃって、長靴とか必要だね。俺の時はまだそこまで上がってなくて、まだ歩けました。15センチくらい。